連合軍は対戦に備え、孫悟と北条の軍、それを聞いた孫昭子。見えたわ、父様たちの。でも周りには。恐れることはない。で、父の力になりたい。ありがとう、レイキ。お父様たちは向こうで孤立しているわ。急いで合流しましょう。待ってて父様、絶対助けるから。救援が遅れてはお父様たちが危険。私たちも行くまでどうか耐えていて。他にも孤立している仲間がいるようだ。付近の味方を救援しつつ合流を目指すぞ。将校たちがこちらへ向かっているらしい。敵のただ中を突っ切ろうとは、あのジャジャウマめ。たく、無茶しやがれ。俺らも敵かき分けて進んどくか。このままでは近くに味方はいないのか。これで終わり。伝令、天井中央の崖上に翼を持った怪物が出現。崖下では味方部隊が敵に囲まれ窮地にあります。あの翼野郎、ずっとあそこにとどまってやがる。さては下にいる俺らの仲間を攻撃してんのか。やってやろう。お前たち、窮地をよくぞしのいだ。これより我らも共に進もう。おお、それはありがたい。命拾いしましたぞ。味方の救出と怪物の討伐を一時にやらんで、わしが打つ。これ以上兵を分けるのは危険な賭けとなろう。崖は北の方、きっとお父様たちがどうにかしてくれるはず。私たちは崖の下にいる仲間を救援しましょう。また腕を上げたんじゃない？自分のことみたいに嬉しいわ。お父様、大丈夫かしら。大丈夫よ、私たちも王様だもの。そうでしょ。やらせない。これで終わり。どうだ、万有だったか。次は負けぬぞ。周りの敵はやっつけたわ。これで進めるわね。これで終わり。ざって怪物は片付いた。あとは残った奴らを蹴散らすだけだが。攻撃が止まったわ。お父様たちが倒してくれたのね。父様たちがこれだけで終わるはずないわ。崖の下に敵を集めるのよ。父様たちに蹴散らしてもらいましょう。分かった。ならば砦にこもる敵を挑発し、おびき出してやろう。今こそ攻め立ててやろう。打ち取りました。よく磨かれた鋭い牙よ。正直ここまでとは思わなかったぞ。これで終わり。つながったぜ。協力戦やらせない。予想以上の腕よ。これで終わり。やってやろう。ここは私が出るしかなさそう。いざ参るぞ。やってみる。どれ、レイ。妖魔とは戦もできぬ臆病者の集まりなのか。
所詮は化け物。これで終わり。我らの敵ではないな。人間の分際で生意気な。俺様がぺしゃんこにしてやる。よし、動いたな。ここは下がり、敵を引きつけるぞ。また腕を上げたんじゃない？自分のことみたいに嬉しいわ。やらせね。これで終わり。やあ、冷気すごいわ。ジャンダオ様、今よ。お願い。君は一体ハマりやがる。まさか娘たちがお膳立てしてくれてんのか。そのまさかだろうな。俺たちの動きを読むとは成長したんだよ。これで終わり。証拠、君はないか。王様ったら、それはこっちのセリフよ。いつだ、早く戻りましょう。きっとみんなも心配しているわ。ちょっと、帰るのはまだ早いわよ。面白くなるのはこれからなんだから。これで愉快な仲間たちも連れてきてあげたわよ。それじゃあ皆さん、挟み撃ち開始。片っ端から撃っちゃるしかねえな。さあ、どっちからやる。怪物もあれだけ数が多いと厄介だ。まずはダッキーを倒すとしよう。やあ、頑張りましょうね。しかもやったぜ。やあ、上陸戦。さあ、それ。怪物の群れがそこまで迫っている。戦いは避けられないか。父と子が苦難を越えて再会を果たしたのだ。戦のために今一度離れ離れになることもあるまい。ここは私が一人で食い止める。お前たちはその隙にダッキを撃ってくれ。これで終わり。あなたを一人にはできない。私も行くわ。孫権、将校、ダッキは任せたぜ。氏康様、二人をお願い。ダッキーは私たちが必ず倒すわ。頼もしくなったな、将校。行くぞ。出るぞ。俺の力見せてやろう。今こそ攻め立ててやろう。見事な活躍だ。我がことのように嬉しい。お父様、ご無事でよかった。お前もな。それにしても鋭い読みだ。お前たちなぜ戻ってきたのだ。仲間は家族も同然。大事な家族を一人にはできないわ。仲間は家族。そうだったな。どうやら私は大切なことを忘れていたようだ。あら、私の方に来ちゃうなんて。宇治安さんたちは放っておいていいの？今頃獅子は怪物を食らっているだろうさ。また腕を上げたんじゃない？自分のことみたいに嬉しいわ。互いが互いの無事を喜ぶ。これが家族の絆か。やってみる。出るぞ。父上の喜ぶ姿など見たこと、あるいは内心。どうなの？余裕だったか。やるぞ。一つ残らず打ち砕いてやる。終わりだ。敗北にもなる。
仲間とは。せい！またお前と戦える日が楽しみだ。よっ！よっ！怪物は全て私が退けたぞ。これより将校たちに合流する。よく磨かれた鋭い牙よ。正直ここまでとは思わなかったぞ。こんなところで負けちまうとは。また腕を上げたんだね。自分のことみたいに嬉しいわ。次会った時覚悟しろよ。もっと慌てふためいてほしかったのにすまんわ。今しこうなったら私が思いっきり痛めつけてあげる。痛い目見るのはどっちかしら。家族の絆を甘く見るとどうなるか教えてあげるわ。どうにか片付いたか。皆の奮戦あっての勝利だな。みんなで力を合わせたからこそ勝てたのね。そう、これこそ仲間の絆の勝利よね。無事伊藤様たちを助けられそうね。帰ったら3人でお茶し。私ももちろんよ。やれやれ、娘に助け、将校もそろそろお互い子守り。おう、うまくいったか。